根岸森林公園に来ました。見てください、この大自然。ヤッホーということで、ここは横浜競馬場の跡地ということでね、張り切って行ってまいりたいと思います。馬の博物館ポニーセンター発見。よいしょー。まさかの休館に次行こうっと。いやー、雨降ってきた、雨降ってきた。休まなきゃな。屋根がない。根岸競馬場跡にやってきました。根岸競馬場は第二次世界大戦まで競馬場として利用されていたそうです。この建物すごくないですか。ここに残っている建物は一等観覧席、昭和5年に建設されたものの跡だそうです。それでは次に行ってみましょう。ターザンやってみようっと。あっしゃ行くぜ。うわー